こんにちは、隙間のリリーです。目で読むためのハワイ語ミニ講座よろしくお願いします。今日はキアリー・レイシェルの顔はの絵あの部屋を取り上げたいと思います。1994年にリリースされたカバイプナヘレに収められているメレなんですけれども、早速1番の歌詞を見てみたいと思います。アウフェア・バレアナウェイリスン、聞いてください私の思いを、そして呼びかけています。顔はの絵あの部屋、この長い顔はの部屋っていうのはケアリー・レイシェルの造語なんですが、呼びかけてるんですね。フリアウイケオナオナ、イケオナオナっていうのはかぐわしい香り、フリアウは探す、私は探すなんですが、香りを探す、香りに誘われて手を伸ばすんだけれども、オレイロア甘い、ロア甘いは獲得するなんですが、オレがついているので獲得できなかったと歌われる顔はの絵あの部屋なんですが、かうは雨、の絵はミストなので、週霧のことが歌われているんですけど、あの部屋っていうのは森を思わせるような涼しげな空気感のあるいい香りを表す言葉です。霧に向かって呼びかけられてるけれども、本当は誰か具体的な人を思いながら歌ってるんじゃないかなんてことを思ってしまうんですけれど、そういう意味もあるとは思うんですが、この歌が誕生した時には実際にケアリー・レイシェルがこう霧に出会って、でその霧がスーッと消えていった、そんな体験から生まれたメレのようです。どんな霧だったのかっていうのをイメージするために、マウイ島の気象状況のことを少しお話ししてみたいと思います。マウイ島の地図ですけれども、そのケアリー・レイシェルが霧を体験した場所っていうのはこのワイルクっていう町です。イヤオ渓谷っていうのがあって、そのイヤオ渓谷のちょうど入り口にあたる場所なんですけれども、山頂で霧が発生して、それが麓に降りてきます。降りてくるんですが、地上に近くなってくると気温が高くなってくるので、その霧がスーッと消えていく。なかなかその霧が麓のところまで届くっていうことがない、そういう状況がマウイ島の西側にはあるんですね。というのが、このハレアカラがある東側よりも西側は雨も少なくて乾燥しているというところで、山頂で発生した霧も地上には届かないっていう、そういうことが実際あるようです。川の屋の部屋というとメロディーもとっても綺麗で、なんか現実と夢との境目のところで歌われているような、そんな雰囲気があるんですけれども、そんな境目を感じさせるワイルクっていう空間がどんなところなのか、一度訪れてみたいなと思う場所の一つです。メルのためのハワイ語ミニ講座終わります。